ます。乾杯。こんにちは。こんにちは、ニコレット・ケイシです。今日は岩手県の道の駅やまびこ館っていうところにいて、今日は午前中に岩手の宮古っていうところの市場で海鮮買ってきたんで、手巻き寿司をしようかなと思って。はい。普通に買ってきたんで、今日これ瓶ウニ。やばいです。これで3000円でした。3000円。なんでかっていうと、この漁師の人が消費期限を間違えて書いちゃったらしくて、そのせいで今日入荷、うん、今日入荷したのに、本日入荷って書いて、これ全部食えないと思うから、ちょっと悪くなっちゃうから、うん、冷蔵庫に入れるために先に開けちゃいます、うん、これでいっか、うん、もうちょいいっとくか、結構入ってるね、まだ3分の2以上残ってるよ。こんなもんでしょうか、ね、最後にいっちゃう、よっしゃ、てんこ盛り。現在9時前です。ちょっと遅めの夜ご飯だね今日は。マグロ、サーモン、ウニー最高やん。ありがとね、全部準備してくれました、ケイシ君が。じゃあ、いただきます。いただきます。お疲れ様です。お疲れ様です。最高、これめっちゃ美味しい。一番好きかも最近これ。本当、食べていこっか。はい。じゃあね、シャリも作ったんだよね今日。酢飯っていうの。そう、酢飯作って。じゃあ盛り付けますか。はい、いいの？あ、ありがとう。どうする？何から食べようか。何から食べようか。ウニ、うん、俺はもうウニを。ウニやんの。でも、ちょこっとの方がいい。ちょっとごめん、シャリ乗っけすぎた。え、1個だけいいの。あー、え、え、うん、何？何よ？2個でしょ。2個なんだ。はい。たっぷり。いえ。ピント合ってんのかしら。わかりません。じゃ、いただきます。いただきます。うまっ。うん、おいしい、とろける。うまいし、ちょうどいいでしょ、加減と、ね、クリーミーな感じ、ね、これはホワイトマッシュルームのお吸い物、利尻昆布と全部宮古さんで、うん、ちょっとシャレよかった、うん。次はサーモンいきます。俺も宮古で養殖されてるトラウトサーモン、よく覚えてる、トラウトサーモン。いただきます。ニコラスープ受け、俺ちゃんと見せる、ね、いただきます。醤油漬けだから余計に美味しいんだろうね、うん、これがうまいわ、うん、うん、美味しい。あ、美味しい。これも宮古さんのビンチョウマグロだっけ。あ、やべ、もう握りつぶしちゃった。これ、綺麗なやつ。よいしょ。そうです、それです。ビンチョウマグロ
うん、うまっ。うまい。これ380円だっけ。で、この量入ってたからね、久しぶりにマグロ食いたいなと思って。うんふん、助かったから、これに。うんま、これうまいな。でも、うまいな、最高。めっちゃ贅沢だ ねちょっと俺、ウニだけ行っていい。うん、このまま行こう。うん、私も便乗して、うん、しちゃう。うん、めっちゃとろける。これでビール一缶飲めちゃうぐらい。おいしい。カニサラダ行く？カニサラダ行きたい。カニサラダ、イエーイ、最高。ちょっと待っていい？うん、ちょっとね。どう？いただきます。え、作ったカニサラダ。うん、いや、めっちゃ美味しいやん、これ。どうしてる？いつかのインスタライブ的な、こんな感じでね。だったら楽しいだろうね、手を崩し食べながらやるの。うん、で、こっち行ったりとか。楽しそうね。で、チュースの間にコメント楽しそう。じゃあ本日は本題に入りましょうか。ちょっとだけね、全部味見したもんね。うん、今日のメインのお話ししたいことは、このマイクを作った時に、うん、その車中泊仕様にしてるんですけど、車中泊仕様にする工程の中で自分たちが気づいたこととか、うん、まあ、失敗したった話とかを話したらなと思います。で、今もう終わって、今はもう日本一周中で、もう実際生活してるんで、まあ、後から振り返った時に、こういうことをやっとけばよかったなとかってアドバイスとかも兼ねてお話しできればなって思います。うん、じゃあまず最初に失敗した話からいくか、うん、アドバイスからいくか。まあ、失敗した話だね。失敗した話からしようか。食べながらやる、うん、ちょっと内装やるときに白いペンキで塗ったんですけど。ああ、内装ね。うん、冬がなんかその中の湿度と外の気温でガラスに結露とかができちゃって、その結露した周り、まあ、窓ガラスの縁の周りのペンキが、うん、その結露によって落ちてきちゃって剥がれてきちゃったっていうとこがまず一個のミスで、失敗話やな。うん、そうそうそう。で、ちょっと冬が開けてからもう一回ペンキ塗って、まあ残ってたって前使ったやつが、ね、そうそう、そしたらなんか落ち着いて、うん、まあ多分また冬来たらこれまた同じことになるから、うん、まあ、もし次作るならまあ違うやり方、うん、そう、なんか工夫があるんだと思います。うん、もしかしたら窓ガラスの周りに、ね、なんか100均とかで売ってる結露 の、うん、シートとか貼っとけばよかったのかなっていう。そうだね。あと、あれ、そのペンキがめっちゃ剥がれる理由はもちろんその結露もあるんですけど、私たちこれ作ったんですよ、手作りで。あ、そうそう。なんて言うんだっけ、サンシェードか。で、私たちマグネット入れてくっつけてるんですよ。そのマグネットが強いからね、毎日剥がすときに、そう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 、その弱ってる部分がどんどんひっついちゃって、より剥がれちゃったと思う。か逆になんか、あんまり使ってないところはペンキ剥がれなかったから、その縁だけを気にしたら、うん、本当に縁だけ。縁からどんどん剥がれちゃったから。うん。うん、それは確かに一番の失敗かもね。そうそうそう。DIY で失敗したのはまあその点かな。まああともう一個あるか。ちょっと昔はカーテンつけて、でそのカーテンのつけるあれがそのワイヤーカーテンなのかな、うん、あれは。でそのワイヤーの先と先を磁石でくっつけて、私たち木とかじゃないんで、このここはそのボディのまんまなんで、なんか穴開けるとかね、そこまでしたくないから、マグネットのフック付きのやつを Amazon で買って、それをなんで全部の窓にこことここの端っこみたいな感じで全部やってたんですよ。うん、全部やってて、とろける、で出っ張ってるんです、そのフックが。
フックが出っ張ってるから、やっぱ狭いからこうやってね、移動するときとか外出るときとかに体が当たったりして、毎回落ちて取れたりして、うん、それが結構鬱陶しいのと、あともう一個嫌だったのが、冬だから結露するじゃないですか。あのマグネットがなんか錆びる、錆びてしまって、ね、せっかく白く塗ったペンキにその赤い錆びがついちゃって、なんかかましたらよかったんだけど、うん、そうね、うん、それもしてないでやってて、途中で気づいたから、もう赤い丸が桜中にあって、それも嫌だなって思って、ね、カーテンはやめて、やめても別に何も変わらなかったから、いらなかったねっていう話、うん、そんなないよな。ないね。特になく過ごしてるね。なんか何不自由なのその人が、うん、まあその2つくらいか、ペンキを取れるのとそのカーテンが邪魔だったの、うん、だけどね。でもその2つ解決したから、今は何も不自由なく生活しております。なんでペンキにしたかっていうのは、その、うん、木が重くなったらちょっと嫌だなっていうのがあって、あ、そう、これ全部気にする人も結構多いんですけど、圧迫感、うん、あと白にした方がなんか広く感じるんじゃないかっていう、なんか自分たちの考えで、まあ、ね、そろそろね、日本酒飲みたいね、うん、え、もう日本酒違うか、何で飲むの。日本酒はいつもチョコがあって、なんか行くところっていうか、ちょっとこうチョコを見て気に入ったやつがあれば買いたい。そうそうそう。で、今のところ3つ。1個目が、これだね。うん。1個目に買ったやつ。これどこだっけ？備前焼きか。うん。これ備前焼き。あそこで。備前焼き。岡山で買ったんかな？岡山で。うん、うん、うん。これか。京都で買ったちょっとかわいい、なんかひょっとこみたいな。うん。これかわいい。かわいい、これお気に入り。3つ目、最近のおニューな坊や。ちょっと冷蔵庫で冷やしてて。見えないですね。ちょっとね、見えないよね。見えないか。え、どこなの。福島だっけ。本当、福島、福島、福島で買った時の日本酒の、酒造に行ったんですけど、まさかの150円で売ってたんで、これが150円で売ったんです。じゃあ俺これで、はい、しかも私たち、これおチョコ、まあ可愛いから買ってるんですけど、うん、ちっちゃいの二人してもう何回も何回も飲んでて、なんかちょっと大きいのね。そう、大きいのはいいねっつって買ってね。あ、こっちにする。あ、それ譲ってあげようか。うん、大丈夫大丈夫。白眉、ね、岐阜県でね、岐阜県の高山で買った日本酒です。この吟醸が2,000〜3,000円かな、2,000〜3,000円だったんですけど、このお店買ったところで試飲できたんですけど、そのこの ちっちゃいおチョコに、うん、いろんな種類入れてくれて、ニコルが運転してくれるって言ってくれたんで、自分が試飲して10種類飲んだかな。結構飲んでたよね。もし 10種類以上飲んでたの。10は、うん、全然飲んでる。多分15から20ぐらいかな、多分。あの辛口が好きなんですけど、辛口っつってもういろんな辛口の種類がやっぱりあるから、一応なんか辛口じゃないやつも一応飲んでみて、うんうん、でその時に買ったこの白眉っていうのがすごい美味しかったから、そう、まあニコルに飲ませたいなと思って、本当はこれよりもっと辛口があったんですけど、まあ辛口すぎてもちょっと飲みづらいかなと思って。めちゃくちゃ辛口だったんでしょ、うん、めっちゃ辛口、うん、それが飛騨にあったんで、じゃあ飲んでみますか。一番絶賛してたね、その20種類の中でも。そうそうそう、これぜひなんかタイミングあったら飲んでほしいですね。キンキンに癒やしてます。じゃあいただきます。いただきます。乾杯。うまい、うまい、うわ、うまいっしょ。おいしい。うまいでしょこれ。お気に入りなんや。めっちゃおいしい。なんて言うんだろう、めっちゃ飲みやすい。超いいバランス。なんか甘さも若干ありつつ、辛口も若干ありつつ。これ冷やして飲むのがうまいと思う。あ、めちゃくちゃ美味しい。うん、あ、やばい、もうなくなっちゃった。え？美味しすぎて。
ちゃうまいからこれ。めちゃくちゃ美味しいです。めちゃめちゃうまい。これ多分今のところ1位かも。うまいでしょ。うん。信じてよ。なんか誰でも好きかもこれは。うん。でも辛口が好きな人にはちょっと物足りない。物足りないかもしれないけど、まあ辛口さはあるあるじゃん。ちょっと辛口のそこで買ったおすすめのやつなんだけど、ちょっと名前忘れちゃったんで写真で載っけときます。うん。なんだっけ。ホーレイだ。ホーレイ。思い出した。ホーレイっていう辛口の酒がうまかった。いや、そろそろもう本題に戻りまして。まあ、ちょっと話してたのが、車の DIY いろいろやる前に配線をやるべきだったなっていうの。配線っていうのは多分ソーラーパネルの話かな。あ、先にね、多分このつなげてるからさ、車の中に多分それを先にやってからいろいろやればよかったな。結果うまくいったんだけど、そちらはね、そう、最初にやっていけばかな、うん。物を買う前はサイズがいけるか本当に確認しながらいろいろ物は買った方がいいです。なんか事前にいろいろ集めちゃいたい、まあ、これ欲しい、これも必要、これも必要とかって考えるけど、実際そうカーテンとかもそうだと思う。うん、一応考えたつもりだったけど ね、まあ、ねそう、寒さを考えたとか自分の中でね作りたい、うん、なんていうのカーテン内装っていうのがねあるから。でも実際やってみるとそんなにはうまくいかないこともあるかな。まあでも失敗した別に。うん、あれは別に。次作るならね。うん。いらないで。いらないで。私たちはいらない。まあ、その必要な人もいるし、ね。あとは、そうね、だから手作りカーテンも結構時間かけてやったけどいらなかったのと、あともう一個いらなかったなって、個人的に思うのは、その虫ネットも私たち買わずに、うん、自分たちで、あの、コーナーでネット買って、測ってマグネット入れてみたいなことをしたんですけど、なんか今まではその冬だったんで全然使うことなくて、最近やっぱ夏になってきて、あ、やっとネット使えるみたいな感じで使ったら意外と虫入ってくるっていう。そう、なんか隙間が出ちゃうとか、あと細かすぎて多分うん、うん、風通しがあんまり良くない。ドア開けてるのに全然風が来なくて、そうそうそう、結果この有料のやつ買って、まあこれ結果良かったけどね、うんうんうん、その時はまあ節約と思って手作りにしたんですけど、結局はちょっと時間の無駄になっちゃった。結局お金かかっちゃった。そうそうそう、まあ、あとあれ、その日本一周するってなって、まず一番最初に必要なのはその暖房とかクーラーがついてるちょっとした何物機械が必要かなと思って、ヨドバシとかいろいろ行ってで、その私の低いやつとか見たんですけど、実際買ったんですよ。ヒーターとクーラーがついてる。うん。で、私のまま低くて、実際その伊豆行った時に使ってみたんですけど、夏ね。涼しいやつ使ったけど。涼しいやつが来るかどうか。もう全然弱くて。熱ってなる。そう、窓開けた方が涼しいっていうことになって。うん。じゃあこれはいらなかったねって、ちょっと無駄なお金を使ってしまったっていう。だからやっぱり私たちもうアドバイスにちょっとつながるんですけど、うん、最初に揃えずに本当最低限のものだけ揃えて、で実際旅して徐々に買っていくのが一番いいスタイルってか、うん、なのかもしれない。最初から集めすぎるとね、うん、よくないね、うん、でやっぱちょっといらなかったとか、うん、ちょっと邪魔だなって後々になる。それがすべて失敗談の話です、うん、失敗したお話です。そうだね、結構あるな。でも失敗は、うん、ね、やっぱり初めてやることだから別にしょうがないとは思うけどね、うんうん、冷蔵庫つけたのはもう完璧、正解なの。冷たいビール、冷たい日本酒、うんうん、これも人によってかもしれないけどね、うん、うちらは本当に正解だったなと。やっぱ刺身とかもうん、でも自炊あんまりしない人だったら別にいらないかもしれないし、電子レンジっていう人もいるだろう、ね、うん、自分たちはちょっと料理するのが好きだから、自分たちはだからその冷蔵庫は必須かなって、うんうん、さらにクーラーボックス1個置いてるぐらいだから、うん、クーラーボックス2個置いてクーラーボックスなんかクーラーボックスとクーラーバッグ置いてて、クーラーボックスにはまあなんか調味料とか入れたり
で、クーラーバッグには、まあ、乾物系とか入れてて、うん。やっぱ夏とかね、車でね、暑くなっちゃうから心配だから、うん、そのために。次はアドバイスについてお話ししたいと思います。うまい。うま。ちょっと食べな。食べるね。いいね、食べよう。ありがとう。まあ、必要最低限のものってあるじゃん。うん。旅する上で、車中泊する上で。うん。そういうのは、もう事前に話し合って、これとこれとこれは絶対必要だな、絶対買うなっていうのがあれば、そういうのはアウトレット行って買ったりとか、こちらブラックフライデーとか利用して、ああ、ブラックフライデーね、バッテリーとか買ったね、うん、それですっごい節約になるよね、はい、もう決まってればそれは絶対買うべきだし、まあ、ブラックフライデーだからってパンパン買うのはちょっと違うけど、必要なものはね、安く買えるときに買っといた方がいいです。そうだ、ブラックフライデーとか、アマゾンでいうサイバーマンデー、サイバーマンデーとかあるし、年末セールとかも多分家電屋さんだったらあると思うし、あとはまだある？うん、あと2個だけ物を買うときなんですけど、2つともまず1個が生地物、その布団とか、あとこういうテーブルクロスとか、あのクッションカバーとか買うときに注意する出来事があって、それがあれ、洗濯機に使えるかとか、あの乾燥機、うん、車中泊する人に関してはそうだね、そう、なんか車中泊する人はコインランドリーに持っていくと思うんで、うん、そういう時にそういうの洗えないと結構しんどいから、うん、そういうの気にして買った方がいいと思います。でもう一個買うときに注意した方がいいやつが、家電でそのワット数とかを気にして買った方がいいなっていうのは思います。うちらは最初からケイシ君がそういうのを考えてくれて、最初からそのワット数低いものばっか買ってたけど、もしもその知識ない人だったら結構やばいよね。今はもう本当にギリギリっていうわけじゃなくて、その中間ぐらいをいけてるから、うん、別に常にバッテリーの電気が満タンっていうわけじゃないけど、もう循環できてるぐらいだから、うん、まあうちらはねいいと思います。しかも冷蔵庫使ってこういう電気とか充電、そう、全部携帯、パソコン、扇風機だったりそうなんで、まあ、夏は冷蔵庫の消費電力はちょっと食うっていう、だからこそ多分買うときに気をつけないと、うん、本当に足りなくなってくると思う。冬はまあ余裕だね、余裕うちはヒーター使ってないんでね、それがあると思うよ、うん、そう、ヒーター使えば、冬はまあ湯たんぽで乗り切ったからね、湯たんぽが一番最強っていう。じゃあまあ以上で終わります。最後までご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。これでちょっとでも誰かのために、これから車中泊する人とか、あのキャンピングカーこれからしますっていう方がいれば、もし参考になるのいいかなって思います。まあちょっとなんか食べながらで口に入れながら喋っちゃったりして、ね、よく喋ってちょっとあれですけど、それではもう次の動画で